瓦礫の中小さな部屋で僕らの思いが世界ごと照らす。はい、皆様おはようございます。バナナも大好きバナナボです。関東の小さなお庭でお昼を無農薬でお野菜作ったり、熱帯植物を育てたり、近場で野草を取ってきて食べたり研究したりというような植物との触れ合いをお伝えしていく、そんな動画でございます。今日関東はですね、26度27度ぐらいの夏日になる予定なんですね。はい、またあの庭の様子、それから、作業等々をお伝えしていきたいと思います。今日もよろしくお願いいたします。はい、まず家の様子なんですけども、数週間前にですね、畑の、エンドウ類ですね、刈り取って大きなものは乾燥させて今種にしてるんですね。で、この手前のものがグリーンピースですね。それからこちらがスナップエンドウになります。それからこちらにあるのがキヌサヤエンドウでして、まだ乾燥中という感じですね。はい、まだ湿り気があるので、あと数週間ぐらいですね、乾燥させてパリパリになった中から取り出そうとしています。それからこちらがカナマチコカブですね。もうだいぶ乾燥しましたので、今日はあとこれをですね、いらないものをフーフーって飛ばして、種だけにして、また袋詰めしたいと思うんですよね。はい。それからこちらが先週取り入れました、わさびリーフですね。こちらももう少しで、まあ、パリパリになってくると思いますので、まあ、来週ぐらいですかね、種もみをしていきたいと思います。はい。こちら数週間前に、取り入れて乾燥しているものですね。で、こちらは、庭に入っていた、フェアリーベッチですね。それから、リーとかですね。あと、アルファルファっていうですね、ものを、刈り取って乾燥させたものです。もう、だいぶ乾燥してきたので、この後ですね、裁断をして、草マルチ用にしたいと思うんですね。このまま敷くとですね、なかなか、大きさとか長さが揃っていないので、敷きづらいんですよね。なので、この後、ちょっとご紹介しますけども、刃物でですね、ザクザクと切って、で、またちょっと袋詰めしといてですね、使いたい時にパパッと使えるというようにしたいと思うんですね。それからこちらが、これも2週間前に取った、杉菜ですね。乾燥してもちっちゃくなりましたね。こちら今日瓶詰めにしてですね、保存して、まあ、この後お茶とかですね、あとはミールで粉砕して、ふりかけとして食べるのもいいかもしれませんね。はい、こちらがですね、うちで購入した、裁断するためのものなんですよね。下が結構重さでちゃんと木が、重りの木がついてまして、これでですね、ザクッザクッってですね、先ほどの、乾燥したものを切るんですね。だいたいこのぐらいの大きさぐらいに切るとですね、結構草マルチとして使うときには楽なんですよ。これを言うのもですね、結構、まあ、家庭菜園の方は必要ないかもしれませんが、ただ、自分の家でですね、草マルチを作って、で、マルチングしたい方にはですね、意外とこれいいかもしれませんよ。おすすめです。前回、お話ししました、ホップですね、ホップのつるもマルチングしましたという話をしましたけども、これもですね、結局これで、枯れたつるをですね、木化したツールを裁断して結構使いやすいという状況にしてるんですよね。はい、一つご紹介でございます。はい、日が明けまして、作業の経過ですね、こちらがですね、フェアリービッチとかルーという植物、それから、アルファルファなどを乾燥させたものを、細かくですね、裁断したものです。はい、細かく裁断した方がですね、草マルチとしては使いやすいんですよね。これと、あとは、まあ、去年取った小麦ですね。小麦藁もですね、細かく裁断しました。まあ、これでですね、必要に応じてプランターとかですね、あとは、苗の定植後に載せる草マルチとしてですね、活用したいと思うんですね。はい、それから今日の作業ですね。プランターにある春菊がですね、もう花が終わってますので、これを刈り取って種取り用にしようと思うんですね。春菊に関しては、まあ、いくつかプランターで作っているのと、あとここですね、はい、露地でも育てているんですけども、
それぞれ順次ですね、花が枯れていったら刈り取って、種取り用にしたいと思います。庭の方はですね、ちくまの五寸人参がですね開花しましたね。はい、よーく見るとですね、蜜を吸いに、これ多分カメムシ類でしょうかね。まあアブも来るんですけども蜜を吸いに来てますね。はい、ということで、こちらの方ですね、こちらは、五寸人参、黒田五寸人参の方なんですけど、こちらの方がですねもうだいぶ花が終わりまして、このようにですね、花が閉じてくるんですよね。ちょっと見えづらいですね。よいしょ。結構時期が経つとですね、こういう風に倒れてくるんですよね。はい、ちょっと見やすいですかね。花がこうキューッとなってくるんですよね。で、こちらの方がもう花咲き終わりまして、後咲きの方がいくつか花咲いてるんですけども、まあ、こちらのちくまの五寸人参と交雑しないようにですね、もうこういうふうに穴が終わってこうキュッとなったものだけですね残して、残りのですねまだ花咲いてる最中のものはですね、カットしようかなと思うんですよね。こういう感じで次に種がだんだんできてくるんですよね。なので今日は、この五寸人参ですね、黒田五寸人参の、若い花をですねカットして、ちくまの五寸人参の交雑を避けるためにですね、カットをしようということになります。はい、カットしまして、このようにですね縮こまったものだけをもう残しております。はい、そしてまあこういうふうにですね、まだ未熟果はですねこのように、切り落としまして、こちらをですね、黒田五寸人参種取り用としてこの後も様子を見守っていきたいと思います。はい、それからナスを定植して1週間経ちました。結構ですね下葉が黄色くなってるんですよね。よく一般の農法ですとですね、定植後に液肥を与えたいとか、根の張りを最初元気よくするためにですね栄養を与えるんですけども、無肥料無農薬というところで、今回この種はすべて購入種なんですよね。なので、無肥料無農薬で、頑張って育ってきた種とは違いますので、やっぱりポットから、このようにですね無肥料無農薬の何もない土のところにですね植えると、やっぱりまだしなっとしちゃう感じなんですよね。多分これうまくいきますと、種取りができて2世代3世代目ぐらいになってくるとですね、このようなことは少なくなってくると思うんですけども、まだですね、肥料があるのが前提で、育ってきた種ですから、まあこういうふうに植え付けるとですね、最初はこういうふうにしなってしてしまうのはしょうがないのかなと思います。で、今日は、やはり下に垂れた種、葉がですね、雨の跳ね返りで、土壌の細菌がつくとですね、これがまた増えてしまいますので、今日は下葉のですね、黄色い葉をカットしていきたいかなと思います。はい、次の作業はですね、この二条大麦ですね、これを今日刈り取りたいと思います。ちょっと明日からまた曇り雨ということになるので、ちょっと時期早めなんですけども、もうこの上はもう枯れています。葉の方はまだ緑なんですけども、結構もうほぼ9割方ですね、穂が枯れてますので、今日はもう刈っていきたいと思います。はい。このように刈り取りが終わりました。で、実はですね、先週お伝えしたんですけど、この、麦の間ですね、こことかですね、ここにですね、鳩に食べられないようにですね、大豆をここに巻いたんですよ。そしたらですね、なんと、見てください、これ。それからこれですね。茎の先食われちゃってるんですよね。わかりますかね。これですね。まあ、鳩ではないと思うんですよね。もしかしたらネズミがやってきたのかもしれません。うちですね、以前も、サツマイモの芽出しの時にですね、ガリガリにかじられちゃったのをご紹介したんですけども、まあ、この、たくさんこう、草が生えてる間に鳩が入るとは思えないんですよね。こちらも同じくですね、こういう感じでですね、先がないんですよね。先をかじられた感じなんですね。
で、わずかにですね、この人内ですかね、二内ですかね、里の微笑みのこの二内だけがですね、なんとか生き残ってるって感じなんですよね。いや、びっくりですね。なので、昨日の段階でですね、もう一度今度はポットで種をまき直しております。で、またポットもですね、場所によって、ハトとかネズミにやられる可能性があるので、まあ前回もですね、そら豆とか、それから、豆類ですね、やはり、落花生もやられましたので、今回はしっかりとですね、囲まれた入れ物の中にですね、入れて、ちゃんとある程度大きくなるまでですね、育ててから定食しようと思います。いや、びっくりですね。はい、次の作業はですね、こちら三尺ささげですね、種をまいてから2週間経ちまして、だいたいですね、葉が大きくなってきましたので、今日は、路地に定食したいと思うんですね。で、こちらのあるのは三尺ささげで、もう一つポットの方にはですね、紫ささげというですね、さやが紫になるのもあるんですけど、そちらも同じくですね、定食したいと思います。それからキュウリの方はですね、まあなかなかやっぱりウリハムシに食べられますね。はい、まあ本葉が出てきましたので、このままもう少しですね、様子を見て、育てたいと思います。やっぱりちょっと畑のところに直接置いちゃうと、やっぱりウリハムシ結構やってくるので、ちょっと場所をですね、ベランダ側寄りに退避しています。またこれで様子を見ていきたいと思います。それから越冬空心菜なんですけど、見てください。これ結構葉が出てきましたね。はい、ちょっとこれまた期待して見ていきたいと思うんですけども、ちょっと開花するでしょうかね。また暖かくなってきたので、また生殖成長よりも、栄養成長ですかねの方に切り替わったような感じはしますけども、また見ていきたいと思います。はい、それでは畑の様子をちょっと見ていきます。久しぶりにイチゴですね。はい、うちではイチゴを作ってまして、こんな感じなんですよ。で、イチゴって結構実が地面についちゃうと、ナメクジとか食べに来るので、実ができたところでですね、こういうものを置いて、実を引っ掛けるようにしてるんですね。こんな感じで。そうすると意外とですね、食べられずに収穫ができるんですよ。はい、じゃがいもの様子ですね。やっぱり病気が出てきちゃいましたね。はい、これ男爵なんですけども、難しいですね。昨年も違う石を育てたんですけど、やっぱり病気が出ちゃいまして、種もちゃんとしたとこから買ったら大丈夫かなと思ったんですけど、ちょっと難しいですね。まあ、今回これで、まあ、様子見ていきます。まあ、これだんだん多分伝染して増えていく可能性はあるんですけどね。まだ罹患してないものもあるんですけども、どうでしょうね。と様子見ていきましょう。はい、それから春ほうれん草の、こちらはノーベルほうれん草ですね。やっぱりまだ土が馴染んでないので大きくならないですね。はい、ノーベルほうれん草も少し頭が立ってきましたかね。はい、やっぱりこういう少しずつ糖が出てきましたね。まあ、今回はまあ馴染めばいいかなというところで、で今回はまあ鳥にやられませんでしたね。なので今回この鉢でですね、また秋のほうれん草を巻いてみたいと思うんですね。はい、ちょっとこれでまた様子見ていきましょう。まあ、なかなか無肥料無農薬でほうれん草は難しいですね。まあ、でもこれでまたトライしていきたいと思います。はい、こちら放涼大根ですね。だいぶ花が終わりまして、種ができてきましたね。はい、今回なんとかですね、放涼大根種取りをしたいというところで頑張っております。まだこの種が成熟するまでまだ時間がかかると思いますので、またもう少し様子を見ていきます。それから、夏大根ですね。路地植えの夏大根の方はですね、いい感じで伸びてきてますね。こちらちょっと楽しみですね。ここの列はですね、毎年大根を作るような場所にしておりまして、今回でこれ3年目ですね。はい、今年の春はですね、青首大根がこの辺で一つ立派なのができましたけども、まあ、ポツポツできるところから、少しずつですね、こういう形で、まあ
大体こうできてくるというふうになってくるといいかなと思っております。こちらが同じ種ですね。白首夏。先ほどと同じ種なんですけど、こちらの、ポット巻きです。こちらの方はやっぱり路地巻きと比べて成長が少し緩慢ですけども、まあ、こちらもですね、まあまあ、大きくなってきてますね。もう少しだったら間引いていきたいと思います。こちらも連作をしていって、この鉢ですね。まあ、細かいこと言うと大根の品種は少しずつ変えてるんですけども、これで、2年目、3年目になりますね。はい。3年目の土でトライしております。はい。こちらローゼルをですね、75ミリポットに植え替えました。もう少し大きくなったら定着しようと思います。それからこちらが、トウモロコシですね。スイートコーン、モチットコーンというやつですけども、こちらも、継続育苗中です。もう少し大きくなったらですね、露地植えにしようと思います。はい、こちらはルートパセリですね。市販の種をまいて、これで3週間目ですね。はい。去年育てたものもまだポットにあるんですけども、まだ花が咲いていなくてですね、次世代のものがちょっと遅くなるので、残りの去年の種をですね、まいております。はい、こちらがパースニップですね。ようやく開花というところまで来ました。はい、結構大きくなりましたね。はい、こちらのパースニップもですね、本当は種を取ってからまた植えたいのですけども、これ大体あの冬に収穫するものですから、今別な鉢でですね、市販の種を今撒いたところでございます。こちらはこちらでですね、種取り、そうですね、まだちょっと時間がかかりそうですけども、種取りまで持っていきたいと思います。こちらが露地定植したピーマン類ですね。定植してからの花も咲き始めております。こちらがハマニュークリームですね。それからこちらが、カリフォルニアワンダーっていうやつですね。こちらも、花が咲き始めています。こちらも順調に今育っているところですね。もう根がついたと思います。ちょっと虫に食われてますね、ちょこちょこと。はい、まあ、このまま様子を見ていきたいと思います。こちらのハマニュークリームはですね、カラーピーマンなんですね。黄色い大きな実ができるんですけども、まあ、今の時期花が咲けばですね、なんとか夏できるんじゃないかなと期待をしております。それからこちらキャッサバですね。こちらとそれからこちらに植えております。これからどう大きくなっていくかっていうのはまた観察してまいります。それからこちらがですね、わせ埼玉ピーマンですね。こちら植え付けが遅かったので他のピーマンと比べて背が低いですけども、まあ、でも根がついたみたいですね。順調に育っております。はい、こちらがですね、お店から買ってきたセリですね。今年の春新しく植えたものが、まあ、先雨が多いからちょっと大きくなってきましたね。それから黒田五寸人参、去年植えた露地のものがこちらも花が咲きそうですね。それと、今年の春植えた、こちらですね。こちらが新黒田五寸人参ってちょっと種が違うんですけども、こちらもまあまあ大きくなってきました。そろそろ周りの草を取りつつですね、間引きをそろそろしていく時期になってきた感じですね。はい、でもまあまあ大きく育ってきてますね。はい、こちらが露地植えのトウモロコシです。1週間ごとに少しずつやっぱり大きくなってきてる感じがしますね。はい、楽しみです。それからこちらがトマトですね。トマトもですね、だいぶ青いところが増えてきましたね。はい、よかったよかったというところですけども、これからまたですね、日を浴びて大きくなってほしいなというところですね。はい。まあ、早く苗を作った割にはですね、まあちょっと、ポット鉢ですね、90ミリではなくて75ミリっていう今年は小さな鉢で苗を作ってしまったのでですね、苗が黄色くなっちゃってるんですよね、下の方。ということもありまして、まあ、ちょっとスタートは遅くなりましたね。まあ、このぐらいの株規模だったらもう花咲いてもいい頃なんですけど、まだ全然花が咲こうという雰囲気がないですもんね。まあ、でもこれだいぶ緑の部分が大きくなってますのでね、まあ、これからちょっとまた見ていきたいと思います。はい、こちらが種でこぼれたボタンポーフ、
それからこちらがごぼうですね。ごぼうは今年だいぶ大きくなってきましたね。ちょっと楽しみですね。はい、耐寒性のあるバナナの様子ですね。どんどんとですね、新しい葉を出してきている感じがします。はい、これからもまた暑い日が続きますので、バナナにとってはいい季節になりましたね。はい、またこれから見守っていきます。はい、こちらがタイガーメロンですね。こちらが今、マクワウリ類の中一番成長がいいような感じです。このままですね、また成長を見守っていきたいと思います。はい、こちらなのがですね、紫色、サツマイモですね。つるが今のところ順調に伸びております。はい、こちらが高体菜ですね。間引き使用しようと思ってもなかなか間引きができていないんですけども、まあ、コロナ禍でもなんか切磋琢磨してですね、弱いものは枯れていってる感じがしますね。ちょっとこのまま見てみましょうかね。はい、今日も2日間にわたりですね、作業いたしました。だいぶですね、この花ができてきたとかですね、種取りができるものがまた増えてきてるという状況でございます。定植したものもですね、少しずつ根付いていって、まあ、定植してちょっとすぐには元気にならなかったナスもありましたけども、トウモロコシとかですね、あとピーマンですね、あとシシトウもまあまあ、弱らずにですね、今のところ順調に育っている状況でございます。またこれから、大豆がですね、やられちゃいましたけども、まためげずにですね、また今育苗ポットで、今度は、鳥、それからネズミにですね、やられないように工夫をして、なんとかですね、収穫まで持っていきたいと思っております。それでは今日はこれで失礼いたします。